フェベです。バイダンです。バイダンチャンネルです。ラジャーです。ということで、はい、ニュース見ました？ニュース、はい、アカデミー賞、あ、それですね、はい、アカデミー賞バーっと、発表されましたけども、うん、長編アニメーション賞に選ばれたのが、はい、まあ、我らが、はい、トイストーリー4でございました。おめでとうございます。おめでとうございます。改めてちょっとお話ししたいなと、トイストーリー4のことについて、はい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 、意外にこのチャンネルって映画のこと触れなかったりするじゃないですか。そうですね、はい、触れないってわざわざじゃないですけど、うん、触れてこなかったか、まあ、パークメインでやってるような内容ではありますけどね、うん、たまには映画触れてみようかなっていうね、はい、はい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 、巷でね、うん、ダサくだって声がやっぱ多かったんですよ。はいはい、まあ、多かったというか多いというか、うん、その辺どうなんかなっていう。なるほど、うん、はい、まあ、まあ、去年の7月に公開されまして、はい、一緒に見に行ったわけじゃないですか。僕も行きましたよ、その時ね。はい、うん、で、アカデミー賞受賞されたことに関しては、うん、もう、まあ、映画のさらに詳しい人たちがもっと詳しいと思うんで、うん、なんですけど、うん、その、まあ、僕の思ってることも込みで言うと、うん、この映画一本としての賞なんだろうなという、ほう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 、トイストーリー4というこの一本の作品で、うん、トイストーリーシリーズが取った賞ではなくってこと、はい、あー、なるほど、ってことなんですよ。ほうほうほう。で、まあ、マイナスな意見をじゃあ先に言いますと、うん、なんでこれ一本だけの賞と強調するのかというと、うん、トイストーリー1から、まあ、3まであっての4、うん、で、トイストーリー4って、うん、このウッディが1から3までを通してずっと訴えかけていたものをひっくり返すような内容と、確かになってるんですよ。そのイメージありました、なんかね、はい、うん、で、トイストーリーファンというか、うん、トイストーリー好きな人たちからすると、うん、いや、ウッディあそこまで、うん、歌っていたことをどうしてひっくり返しちゃうの、うん、で、逆にいいところを言うと、なんでひっくり返しちゃうのの答えはもちろん4の中で描かれているんで、うん、そのウッディの中の心境変化だったりだとか、うん、その自分に置かれている環境だったりだとか、うん、そういったようなその心の移り変わり方をこうしっかりと描いてくれているので、うん、作品としてはとても素晴らしいもので受賞されたんだろうなと。なんでそんな、じゃあダサく言われてるんだろう。なぜ1から3までのこれをさっき言ったやつっていうのと、ジョン・ラセターさんっていう方がいるんですよ、うん、で、うん、この方が、うん、トイストーリー1から指揮を取ってくださってた、うん、もうトイストーリーの生みの親と言っても過言ではない方、うんうんうん、この人がずっと引っ張ってきたんですけど、うん、トイストーリー4、まあ、いろいろあって外れてるんですよ。ピクサー側といろいろありまして、生みの親がいない状態だったんだ、はい、ですので、トイストーリーからしたら初めてこのジョン・ラスターさんという存在が欠けた作品、生みの親から、はい、そっか、巣立ったというかね、はい、うん、ってのもあるんで、まあ、これあんまり言うのよろしくないですけど、まあ、映画なんで言いますけど、うん、映画として、うん、バズだったりとか、うん、その、まあ、細かなキャラクターたちが、うん、今までとちょっと違ったような表現方法だったりとかが節々に見られたんですね。今まで見られなかった行動だったり言動だったりが増えたってことか。バズってこんなキャラだっけとか、うんうん、いうところがところどころに見られて、うん、それによる違和感と、うん、ウッディが発言を変えてしまったっていうこの2個の重なりによって、うん、あ、トイストーリー4はもうトイストーリーのこのつながりの作品ではなくて、もう1個の単品の作品としてなんだっていう、うん、なるほどね、ショックの受け方、うん、だから面白くなかったとかじゃなくってことね。はい。ああ、なるほど、なるほど。こういういわゆるトイストーリーファン、ディズニーファンだったり、はい、ピクサーファンだったり、いわゆるトイストーリーが好きな人が、うわ、ちょっとショックだったな。うん。で、ショックって別にマイナスショックじゃなく、いわゆる衝撃を受けたなの方のショックじゃん。うん、そうだね。うん。うわ、衝撃的だったな、今回キャラクターが変わってたり、うん、終わり方もちょっとあれだったし、うん、なんか衝撃を受けたなっていうのを聞いた、他の人たちが、あ、トイストーリーファンがショック受けたってことは、うん、よくねえ作品なんだな、ダサくじゃねえかって言ってるだけってことね、はい、まあ、その先入観で見たらもちろん作品の見え方もきっと変わってきますからね、多分それによってな気がしますけどね。僕はだから普通に良かったですよ、はい、僕は。そうですね、うん、で、まあ、ピクサーの、一つの伝統というか、うん、まあ、例えばジャンプだったら友情努力勝利みたいな、うん、言いますけど、そのディズニーの本家と比べてピクサー友情色がうん、強めなんですよ。
ウッディとバズの友情とか、うん、モンスターズインクだったらサリーとマイクの友情とか、確かに確かに、漫画描かれてるんですけど、その友情のあり方の一つの形としては4は素晴らしい、いやそうよね、一つのアンサー出してるんで、うん、そのあたりの見方も込みで、うん、ぜひこれから先見る方は見ていただけると思いますし、うん、はい、ピクサーの新作の2分の1の魔法も近々公開されますので、うん、なるほどそうなんだ、はい、そのあたりも楽しみにしていただけたらなというふうに思います。はい、ということでトイストリー4、はい、アカデミー賞受賞おめでとうございます。ありがとうございます。はい、改めて言いましょう。はい、無限の彼方へ、さあ行くぞ。まあ僕たちはね、無限大を離れるんですけど、うわ、神保町吉本漫才劇場ね、まあ、神保町漫才劇場の質問会も取っていいけどねなんかね、あったら連絡ください。聞きたいことあったらね、何でも答えますから。はい、何でも言いますから。まあ、最近、まあ、神保町のライブ出るようになって思ったのは、はい、神保町は夜が暗いです。そうですね、あと閉店が早いですね。はい、閉店が早くてこう、はい、お店の明かりがないんで、はい、夜が暗いです、とにかく。はい、誘拐とかされないように気をつけてください。久しぶりに聞きました、誘拐ってワード、はい